12月10日水曜日の船橋競馬の最強本命予想。おすすめレースは船橋8レース。推奨馬は2番ルックアトミー。ここ2走は出遅れの影響もあり2着3着。連勝の内容から C1 では実力上位の存在で、初馬で後手を踏んでも挽回可能な船橋コースなら巻き返し必至だ。相手を4頭に抑えて馬連で勝負。もっと大きく稼げる予想が欲しい人は、チャンネル概要欄のリンク先サイトに登録して予想を見てね。